んさん。七味もつさん。硬いくしゃみ助かる。いや、マジで今日のくしゃみさ、なんか、もう力んで変な感じになっちゃったのわかる？あ、いいよ。うわ、結構硬い。硬い今さ、くしゃみ出そうだったからさ。すごいごっつい声、カッ！なんか、すごい失敗した。いろんなこといろんなこと考えてたから。すごいよ。ホロライブ入って5年目になったけど、多分今日が一番ね、ごっついくしゃみだった。やめてよ、変なタイミングでくしゃみ出んの。ねえ。こんな可愛くないくしゃみにも、くしゃみ助かるってスパチャしてくれるの嬉しいわ。ありがとう。はずいわー、マジで。いかつかったもん。ほんと硬いくしゃみ。これ、あれだね。言語化うまいわ。本当にその通りだった。忘れろビームだわ。忘れてほしい。恥ずかしすぎる。嫌だ。あんな変なくしゃみがみんなの記憶に残ってんの嫌すぎる。やだー。忘れてくれー。食いしん坊ときなこ猫さん。ね、ほんと忘れてほしい。やだー。嫌すぎる。いい響き。